にして、汚いことにしてください、お願いします。ちょっと鏡代わりにさせてもらいますね。昨日センター分けして寝ました。朝から楽しい配信ありがとうございます。楽しかった今の。やらかしたね。おはよう、会社着きました、ありがとう。あら、もう着いたのね。朝から何でそんなに可愛いの、可愛いの、ありがとう。無音です。あ、ちょっとなんか良かったかも今の。唇乾燥してる。ちゅーちゃん可愛い、ありがとう。すいませんね、今のハイが本当に入っちゃって、すいません、本当に聞き逃してください。あの分け目好きだな、え、本当ありがとう。食うの遅れて聞き逃した。あ、よかったよかったよかった、マジでそれでいい、それでいいの。今日は聞き逃してくれてよかったの本当に。お仕事頑張って今夜行きます。え、ありがとう、頑張って。お手紙も届いちゃった、嬉しい、ありがとうございます。バッチリ聞いた？じゃあ聞いてなかったことにして。しなんでいないの、なんでいないのっていうこと。公園、何、何にいないって。実家って感じがして、しー、言わない言わない、しー、本当に隠してたのに、ママの声が入っちゃったよ。それもジェラーとジェラーだって。それもさ、めっちゃこっち焦ってはーとか言って、これがいつもの遊びって感じなんですけど、私はね、お寝坊さんなのでね、はい、すいませんね、あ、ごめんなさい、いいんだよ。あっち、あっち、今の熱かった、熱かった熱かった、今の見た、今の今の事故、あーやろ。私がああれだよ、私とみんな結婚したら、私お寝坊さんだから、みんなジャーってお子さんと、私起きないから。じゃあ、あ、面白かった。みんな初めて聞いたね、麻生家のリアル。面白い。最近ちゃんと編集見て、見てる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 よ、ちゃんと。大丈夫だよ。ダメダメ、そんな夢。夢起きるの遅いから。みんなだったらどうやって起こす、私のこと。ちゃんとメールの返信見てるよ。起こさないで、そっと起こさない、それは大変な事件だ。あれ、ちょっと待って、こっちの負け失敗したんじゃないの、あれ失敗した、こっちいい感じだよね。寝起き、寝顔一緒見てる、そっと待つ、とりあえず寝顔見、ダメだ、みんなダメだ、みんな嫁を起こす気ない。みんな嫁放置。じゃあみんなの朝ごはん作ってあげないから、炊きたてのごはんを嗅がせに行く。いやー、それじゃ起きないな、私絶対起きない。嫁の寝顔は癒しだよ、確かにね。スピキの寝顔ってことでしょ。私もみゆみゆさんの寝顔見てみたいな。それは困る。手を叩くのは優しく叩いて、ピチーンって、おいって、おげろ、朝ごはん食べないはんで、ああ確かにね、言ってたね。まぶたに目を、まぶたに目を描く、
ダメです。夢を起こすと確実期限は分かっているからこそ自分も起きなきゃ一緒にたくさん寝坊しますね。あ、そうだね、起こさないでいいときはみんなほっといて、それでいい、それでいい。いいね。え、嬉しい、ありがとう。リアコ、リアコ枠もうちょっと空いてます。え、リアコ枠一枠埋まったもんねね、とりあえず鼻にで詰めます。それ私もう一日くしゃみ止まなくなる。とりあえず写真に収める。あー、確かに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 、私正解合ってるでしょ。うひひ、放置、みんな放置っていうね。確かにね、みんな私を遅刻させて楽しんでるんだね急な必須お腹すいた。とりあえず今日の配信で髪を巻き終わるまで今私終わらないからいいでしょ。あ、ちょっと待ってね、なんか危険な音が。大丈夫、何、確かに合ってる、やったー。録音したみゆみゆさんのささやき大音量で聞かせます。それは起きないと思います。私ささやきは起きませんやけどしないように守ってます。あ、じゃあそれでお願いします。あの辺本当に危なかったな、みんな私笑っちゃったよ、ごめんねみんなさ、あのさ、そう思っても言わないで、本当に気づいても言わないでお願いだから。いつもと違うところで配信してんなと思ってもみんなの中で収めといてくれる。一生手が届かない存在になりそうな予感する可愛いじっちゃん。なんで、あ、確かに犬に起こされるな。ジュナ起きろそうだね、ジュナ起きろが一番本当にそうだ、全員つけたい、優雅だった完全に来るわけないよ。あ、私結構一番最初多いよね最近受付ね。私準備が早いからさ、そうレタスが心配大丈夫大丈夫、ごめんなさい黙ります大丈夫大丈夫、だって私が言ってなかっただけだから。お、いいんじゃない今日。あ、いいねいいね、いいね。初めて昼夜会えて嬉しかった、めっちゃ嬉しかった、これからも昼夜でよろしくハートありがとう、おはよう。じゃあこれすると初めて昼夜になると思う、ええ嬉しい、昼夜会った初めてだったからびっくり。この日朝にめっちゃ食べて、お昼食べずに3時待機して、なんかさコンビニとかでおにぎりてか全然さ、公演終わってさコンビニ行けばいいじゃん、みんな混んでんの、そしたらさ食べれるんじゃないの。しかも全然出れるといいね。ねえ、会社行くからラジオみたいに聞くね、頑張ってね。そうなんだよ私、そうなんだよ、ついに明日なんだよ私、やばいね、やばいです。
くしゃみでそう。くしゃみが思ったよりも強かった。早くシェーンとか言っちゃったそうだよ、赤いスイートピーです。私みんななんかさ、やだ聞かないで、恥ずかしい。私の出番だったらみんな耳塞いで、約束ね。裏返ってたらどうする。これ緊張したんだよ。私のさ、あの頑張ってさ、緊張してるけど笑った笑顔見てみて。マジぎこちないからどうなんだろうね。意外と自然な顔できてんのかな。みんなのお家は見れるの。入らないうちもあるでしょ。なんで恥ずかしいとかなおさら聞きたいなって。私が全国に、確かにもっとさ、いろんな人に見つかるといいな。ちな、愛してるよ。あ、今日1回目の愛してるよ。いただきました。ありがとうございます。これがないとね。せいに録画予約も4時間予約したの？すごいな。確かにね。録画して、いつでもね、見れるようにしたんだね。赤いスイートピーママがカラオケで、いや、歌わない。うちはね、家族でカラオケにはあまり行かないです。配信してるから見つかりそう。って言ってもさ、私さ、朝のおが多いじゃん。ね。そんな喜んでもらえなら昼夜投げようかな。ぜひおいで。楽しいんだよ。面白いじっちゃん。なんでおなの愛してるよがないと不安になるの？え、なっちゃう。不安になっちゃうよ。これからも言ってくれるでしょ。私愛情表現ないとダメな人間だから、みんなよろしく。目がキリッとしてて素敵ですね。え、嬉しい。愛してるかも。はい、かも。愛してるは拾うね。愛してるは拾うよ。今んとこね、私に愛してるって言ってくれるね人しかいない。だからあのみんな覚えれるチャンスだよ。覚えられちゃう。愛してるよありがとう。いいんじゃない、いいんじゃない。どう、ちょっとどうですか。久々なんだけど、やばい、ちょっと前が緩めたんだよ。また急にお前になっちゃうけど、はずいわ。はずいの、なんでラビュー、ラビューラビューって可愛いな。なんかラビューと愛してる愛してる可愛いな愛してる可愛いです、ありがとう。ちっちゃん可愛い。でも愛してる言い過ぎると照れちゃう。そうなんだよ。受付を見送り、愛してるって、愛してるって言ってほしいって言うから言ってるんだよ。嘘だけど、私もみんなのこと愛してやる、大好き。私さ、間違えてさ、私の特集うちはさ、弾いてくださったさ、あの多分私のファンの方ではないであろうって方に間違えて愛してるって書きそうになって危なかった。じゅっちゃんかい、ありがとう。マキマキいい感じ。え、いい感じだよ。ちょうど15分くらいで負けた。42日目おめー、ありがとう。おはよう。こっち側好きなんだけど、めっちゃわかる。こっちちょっとなんか失敗かな。デコ出しかわいい、 ありがとう。4期生って仲良いメンバーいますよね。そりゃいるさ、そりゃいるさ。何や、私がぼっちだと思っただったりして
そうそう、こうしたら大人っぽい雰囲気になるの。そうなんだよね、そうなんだよ。愛してるって書いておけば釣れるかもよ。じゃあこれから書いちゃおうかな、書いちゃおうかな。みんなそれでいいんだね、嫉妬しないんだ。へえ、いいんだいいんだ、嫁にしたいの。え、私は、照れちゃうな。嫁にしたいとか照れちゃうじゃないか。プロポーズ、朝からプロポーズ。愛してるよ、あ、ひらがなでね、いい、いい。一番ダッシュで先輩に向かう真面目なじあ、そうかもね。書くならうへへかな。なんかさ、うちわ届いてさ、見てさ、え、うへへ、何こいつって思われないかな、大丈夫かな。詳細は配信でって書いてある釣りみたいな、ね、違う意味の釣りになっちゃうね、それじゃ広告みたいになっちゃう。すねてねえねになっていいが、どういうこっちゃ。うへへ書いてあった。そりゃうへへ分かる人には書くちゃ。書いとくけどさ、なんかこっち気に食わねえな、なんかカクカクしてる、ふんわりじゃない。でもさ、そんなもんなんかな、下手くそだから。下手くそならやるなって思ったでしょ。イヒヒはあんまないよね。ズレって字が綺麗、私で字が綺麗なら他の子が書いた字はもうとてつもなく綺麗になりますね。私ね、本当にひどい字書くんだよ。みんな気になるでしょ、私の字が。はーん、最近言わないよね、はーんって。今日やな、赤いスイートピーな。うちらがなんか不気味でしょ、でしょでしょ。ああ、方言使っちゃった。いいよ、すごいな。髪まだ伸ばすのの予定。え、でもどうなんだろうね。で、私ね、本当にみんなショートにして、ショートにしてとかボブにしてとか言うんだけど、絶対しないよ、本当に、本当にしないよ。意地でもしないからね、これは。これはもう宣言しておきます、私絶対しません、本当にしません。でもなんか一回やりたいと思った時あるの。めっちゃパッツンボブにして切りっぱなしの、まあ可愛いなと思ったので、私の顔の形が似合わないからやめたけど、そう、この長さが好きです。で、逆にさ、短かったら、短すぎたらめっちゃ目立つけどね。どう、ロングも似合う、目立つでしょ、ロング、めっちゃロングだったら。タブシがジェッちゃんと一緒の公園だったら二の腕プルプルし、二の腕プルプルして、うのいないって、どういうことね、どういうことなんで、どういうこと、どういうこと、なんで運動になるの、あの子、どういうこと、どういうこと。どういうこと、たかし、どういうことだそれは。サイドポニーかわいいよ。え、ねえ、自分でもそれ思ったんだよね、意外とサイドポニー似合ってんじゃんって。びっくりだよね、自分で、自分でみたいな。ファーストによると楽屋たかしを椅子にしてって聞きましたが本当ですか。いや、たかしの上はそういうことね。たかしの上は落ち着くんだよね、そう、だからたかしの上に座ってんだよ。固定の髪型ではないの、固定の髪型だよ、もちろん固定ですよ。でも別に配信は決められてないから、それも朝の準備をしながらなんで、私は
ジュナの椅子に乗りたい。私どこにでも座っちゃうから、すぐ人の椅子座っちゃう。携帯上にかけて文字打つからしい。ああそういうことね。確かに確かに、めっちゃさきつそうだもん。いつもこうやって私が座ってる、上がんないのか、私が座ってるこの、ね、頭の上でこうやってスマホパチパチするからずっと手上げた状態になるし、私が上に座ってるから足にも重力かかるし、で聞くのたかしに、ねたかし足の血止まってない、一旦どいてみるって。ニワトリの髪も買うのやめました。あ、よかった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 、それでいいんだそれでいいんだ。私のキャラがニワトリになっちゃうじゃないか、コケコケしなきゃいけなくなっちゃうじゃないか。磯丸がじゅっちゃんの顔拳ぐらいって言ってた。本当か本当か。でも私4期で一番手がちっちゃい自信ある。ジュナドリ、ジュナドリやだ、コカカカカカって仕上げる。何鳥がいい？ジュナドリ、ジュナドリ、ニワトリ。たかしの膝の裏はいいですね、おすすめですね。皆さんにおすすめですね。たかし好きな人にちょっとマウント取っちゃってすいませんね、すいませんね。じゃあ本当顔ちっちゃいユニコーンが一番。いや本当ありがとう。これからもユニコーンかぶっていいの？ダメって言ってもかぶるでしょ。おすすめされてもジュナバード。英語になっちゃった。じゃあ、そっかそっか。じゃあみんな受付でみんなの拳でちょっと比べてみて。いいねそれ。そうしよう。何？何鳥？それは何鳥って書いてあるんだ。泣く泣く泣く。たかしの膝がいいの？たかしの膝がいいんだよ。あ、おはようございます。輝きフェス NGT さん参加になってた、ね、ありがとうございます。よかった、 NGT のねメンバーのあれ配信とか見て顔覚えてください。公衆チェックどういうこと？ダメ、たかしとじゅっちゃん受付に並んでたら迷いだって。ぜひ私においでよ。私のこと気になってるとか受付で言っちゃって私ずっと喋っちゃうからさ。この前も受付のさ、その後ろのサポートしてくださるお姉さんたちに私が剥がしされた。あ、時間でーすとか言って私がみたいな。はよー、まさかのみたいなね。見てた人いる？確かに。でしょ、私のこと好きな人はね永遠に喋っちゃうから。早っ引っ込ん、そうそう、変間が剥がされそう。そうそうそうなんだよ。早っもう時間ですのでとか言ってもう強制終了させる。はい、ありがとうございました、お疲れ様でしたとか言って聞けるんですけどね。ジュナが剥がされるの何回も見てる。そうなのそうなの、私何回もなの。受付楽しくてたまらない。連れて行かれるジュナね。私はね毎回ですね、大体すんなり吐けたことはありません。逆剥がし、そうだよ。じゅっちゃんクールなイメージがある。確かに。でもどうなんだろう、どうなの本当のところ。みんな一瞬さ、でも話しにくいオーラって出てる。やっぱり私よく言われちゃうな。なんで違う場所に行くの？受付は1回しかないんだよ。ダメだよ。次
次はひりよりともに受付間に合うに行きます。え、待ってるからね、待ってるからね。こんもうね、いつもね、そう私を受付で気になってくださった方ですね。毎回別の意味でドキドキしてる。怒られるの意味で。なんで？なんでなんで？だって最近たかし愛が強い人がいっぱいいるんだもん。たかしのコールすごいからね、みんな知ってる？ジェネが歯好き、サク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 そういうところが好き。違う場所行ったら怒る？怒っちゃう。怒っちゃうよ。まあ、ガチ怒はないけどね。まあこの子のとこ行ったんだなって思うぐらい。内心傷つくけど顔には出さないってやつだから。私ね、みんなお仕事でさ、顔に出す？出さないでしょ、嫌なことがあっても。私はね、そう思ってる。大人だからかもって言っちゃったらあれになっちゃうかもだけどさ、普通さ、まあ、学校までじゃない、顔に出してもいいのって、嫌なことがあってもね。55分くらいになったりしようか。ちょっと待って。すみませんでした。顔は引きつったとしてもだよ。そう、出さないでしょ。なんか仕事上でさ、その仕事の関係で怒ったりとかさはあるかもだけどさ、ミスとか何か指示が通らなかったりとかあるかもだけどさ、そんな自分のさ都合でさイライラしててもさ、ずっとこんなんじゃないでしょ、みんな。でしょ？私はそうだと思ってるよ。普通は顔に出さないもんだと思ってるんだけどね。この時間に誰か来た？なんか取りに来たみたい。ジェナ朝ごはん食べないんちゃ？食べないんちゃは言いません。普段優しい人、そうだね。確かに食べるちゃ、食べるちゃは言うちゃ、食べるちゃは言うちゃ、食べるちゃは言うね。普段優しいほど怒らせたら怖いって言うね。そうだね。かも、そうだね。確かに。ジェッチャ社会人なんて。そうなの。正直最初は付き合いイメージがあったけど、話してみて好印象に変わったっす。よかったっす。ちょっと今の怖い。これ確かにずっとはないんでしょ。その日さ、会社に来てさ、ほとんど半日ぐらいムスってしてることってみんなないでしょ。イライラしててもさ隠すでしょ。それが普通だと思うんだけど。だって私バイトしててもさ、見たことがないもん、顔に出してる。だってみんながもさ、接客じゃないかもだけどさ、まあ会社をまたいだなんていうの、相手の会社と話すとき、そんな顔に出さないでしょ。みんないらっしゃいませって言ってさ、こんな顔でいないでしょ。そういうことなんですよね。そうそう、富山の遊び場 TV にゲスト出演しませんか。いいね、したい。うちのパパそれめっちゃ大好きなんだよね。じゃあ富山人だったよね。そうだよ、富山人だよ。富山人なんだそれ。でも多分コムと爆発しちゃうから。確かにね。だからといって私はみんなの前でそんなにめっちゃ愚痴とかは言わないよ。まあここのね、部屋で辛いことがあるかもしれないけど、落ち込んでたとしても私はカメラの前になったらできるだけ文句も言わないようにするし、そう、怒んないようにするから。
ちょっとなんかねとかなっちゃう時はあるけど、それは怒ったに入んないと思ってるから。1時間もや私は病んだ状態では配信しないと思う。だからみんな私が落ち込んでると思って心配しなくて大丈夫だからね。12月10日の大学期の時はとっつきそうになったね。見えた今じゃ喪失は喪失になると。確かにね、来た来たって言わない、言わないよ、言わないよ。声裏返っちゃった。じゅっちゃんかい、ありがとう。じゃあ大好き、愛してるよ。辛い時あなたのメールでもチャットでも書いていいんだよ。支えていくよ、ありがとう。大好き。それご褒美何。52分だよ、やばい。そろそろ壇上読まなきゃ。そうそう、でもね、私ね、多分ね、相当なことがあったら多分チャットに書くと思う、しばらくは。私ね、まだ私メールにさ、ちょっと誤字とかがめっちゃ多い人間だから、まだスタッフさんの確認があって、毎回送る前にすいません確認お願いしますって言ってんの。そう、だから私があのメールでやらかさないんだと思う。そうそう、不安になってきた。なんで不安なの。不安にならないで。そうそうなんよね。そうだから誤字があっての字なんや。私多分ね違うのよ。私がね多分誤字でね心配されてるんじゃなくてね、ただただね意味のわからない文を書くからだと思う。私語彙力がないから、そう、文章力がないって言えばいいのかな。そうなんです、そうなんです。だからね、意味のわからない内容のメールを書いちゃうことがあったりとかするの。それの確認だよね。先に情報を言ったりすることはないんだけど、そう、特集出なかったらね、私のこと 見えてなかったんだろうなと思った。だからやっぱ特集っていいんだね、いいシステムだと思うよ。53分、あれ53分なの、まだ、あれさっき52分って言ってくれた誰かね。僕は不機嫌でも推しちゃんには僕らのご褒美なので、まあまあ確かに。特集はいいよ、めっちゃね。でも今愛してるよじゃない、やったー、ありがとう。私配信では愛してるって言わないからね、会った時が一番いいでしょ、私から言うのは。おはよう、男女読みしようしようって言いながら巻き直しして、ます。私ワンだって、すんごいワンって言い方してる。言われてみたいね、言われてみたいの。ちょっとぐらい、おっと危ない。私スマホ本当にジャラジャラいろんなもんついてるからさ、本当にジャラジャラなんだよね。ちょっと斜めった画面から壇上読み失礼します。あ、直った。13位ゆきくらげさん、ありがとうございます。12位銀河の妖精さん、ありがとうございます。11位ボンタガクハさん、ありがとうございます。10位天津風さん、ありがとうございます。9位、竹友さん、ありがとうございます。8位、アレニスタさん、ありがとうございます。7位、パンダのテオさん、ありがとうございます。6位、ときめきこばさん、ありがとうございます。5位、ミッチーさん、ありがとうございます。4位、ナイトさん、ありがとうございます。3位、カツサンドさん、ありがとうございます。2位、サカシオさん、ありがとうございます。1位、カズヤさん、ありがとうございます。ありがとう。みんな朝からありがとうございました。職長、打ち合わせ行くね。お、行ってらっしゃい。ありがとうございます。いや、ありがとうね。こちらこそ。またね、またね。じゃあ、ありがとう。こちらこそ。今日はみんな公園 DMM かな？現場行くのかな？どうなんだろう。どっちですか？みんな、今日は。私は DMM で見てますよ。富山のお仕事できていい？そうなの。私、富山のお仕事したくて。そう。ぜひ富山の仕事依頼待ってます。
お願いします本当に。みんななんかね、富山のちょっと何か縁があれば言っといてください。じゅっちゃんどうですか。あ、花江さんのね初日だから行くよね。行きそう。行くよね多分。なんか行くみたいに言ってたよね。昼まで寝る、そして朝まで働くぜ。頑張ってね。大変だ。頑張れ頑張れ。みんなも頑張れ頑張れ。前みたいに。みんな今日も頑張って、今日公園行かれる方楽しんでくださいね。じゃあね、私も準備ができました。富山の観光大臣だね、確かに。じゃあさよなら。いい感じで今日バイバーイ。